市山浩一のザ・ゴッドチャンネルです。はい。はい、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日もね、どなたか来られたので、霊言取ろうと思って、先ほどね、ちょっとやったんですけどね、名前忘れてしまいましてね、これ再録音しております。よろしくお願いします。はい、渋沢栄一さん来ておられます。はい。2回目になりますけどね、お話を聞いてみたいと思います。よろしくお願いします。はい、それではエレナさん、準備お願いします。はい。はい。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは渋沢栄一さん、向こうのエレナさんの方にお入りいただきますようお願いします。うん、はい、はい。はい、おいただきましてありがとうございます。はい。はい、ありがとうございます。先ほどはお名前を忘れてしまいまして申し訳ございません。はい、渋沢栄一様ですね。そうではい、す。ありがとうございます。それではお言葉いただければと思います。お願いいたします。まあね、人間ね、もう60も過ぎたらね、あれです。物忘れも激しくなるでしょはい、う。申し訳私ございません。もそうです。ははい、い。いや、まあ、お互い様ですね。はい、うーん。とは言ってもね、物忘れをしておってはいけないとはい、いう場面もあるのでね、はい、そういう話もしたいんですけれども、これ、日本のね、未来を背負って立つとはい、いう志をね、持ってほしいと思うんです。で、私は自分が、まあ、青年だった時からね、もっと言えばもっとその若い子供の頃から、やはりなんとなくではあるけれども、志というものがありました。この世の中は一体どうやって回っているんだろうかと。一体誰がこの世の中を回しているんだろうかというようなことを常に考えておったんです。そして、働く者と、その働く者を雇う者がいて、そしてそこには、あお金が介在することによって、生活が潤うという現実があって、お互いにその必要なものを交換しているんだというようなことをつぶさに見ておりました。そして、金持ちは金のないやつを見下すとか、人を使うのにも金が必要だとか、贅沢をしたい、あるいは洋服を買いたい、家を持ちたい、車にも乗りたいというような、そういう欲望があって、人間の欲望があるから、人々は一生懸命に頑張って働くんだと思っておりました。そして働けば働くほど、経済が潤って、個人も潤うし、社会も潤う。この仕組みをなんとかもっともっと大きく生み出していきたいというふうに思ったんです。そうすることによって、多くの人々が、国民のみんなが何かのために働くと、仕事をするということをする。そうすれば、その働いた人の、その力というもの、労働力というものを経営者は金で買って、そしてそれを価値ある商品へと作り変えていく。そういうことをすれば、雇う側も働く側もみんなお互いに潤うじゃないかと。そして世の中が発展していくんだということをだんだんに見ていったわけです。この仕組みを作り出すだけで多くの人が豊かになるということを考えておったわけであります。それはもう本当に子供の頃から家が貧乏で
米粒一つ食べるのにも必死になっているという生活を見ていて、何とかしてこれをもうちょっと豊かにできる方法はないのかと。いつまでも貧乏暮らしであってはいかんということを思う、その疑問や怒り、ある種の怒りですね。こういったものを持っている中から、何とかしたい、どうにかできるはずだと。みんなが幸福になるにはどうしたらいいか。日本の近代化というところまで思いを馳せ続けてきたということがあります。それによってあとは知恵を使い知識を持って、そして人間関係ですね。あとは人とのつながり。はい。こういったものによって社会を動かしていくための仕組み作りということをね、一生懸命やってきました。まあその結果、日本国中にお金は十分回るようになり、どんどんいろいろな技術が開発され、文明はどんどん進んでいった。社会も近代化され、非常に進んでいったと。そして、多種多様な事業が生まれた。これによってそこに勤めて仕事をする人々の人口が増え、多くの人々が豊かに暮らす、その仕組みを作ることができたという点において、非常に私としては苦労も多かったけれども、まあやってみてよかったと思った点であります。うん。もちろんその中にはもっと細かなミクロの目で見たときに、どこの部分でどのような配慮が必要であったとか、考え方のここのところに間違いがあったとか、いろいろな至らぬところはあったにせよ、まずは大きな仕組みを作ったということにおいて、まず一歩、それを認めようというふうに自分で思ったわけであります。そして今なお、それを継承して繁栄を作り出してくれている、うん、まあ、後進の人たちがいるということは非常に幸せなことだと思っています。今となっては非常に歴史のある会社、うん。銀行、うん。その他あらゆる事業について、まあ、ここまで、続くことができたということは、とてもありがたいことだと思うし、世の中の人々の役に立っていると、ニーズに合っているんだというふうに見ています。もちろんこれからいろいろと変化もあるだろうし、統合することもあるだろうし、イノベーションもしていかなければならないだろう。それは当然あることですが、まずはじめに志があったということを申し上げたいと思います。まあそのためにいろいろな困難なこともあったのだが、それは心意気一つでやり通すという、この意志の強さがあれば、ここ一番という時に踏ん張ることができ、目的のためにあらゆる荒波を乗り越えて、それを突き進めていく力というものが湧き入れてくるんであります。まあその時には大事の前の生じだということで、え心を鬼にせねばならんこともありました。小さな個人の小さな幸せのために何か大きなものを犠牲にしなければならないという思いもありましたけれども、やはりそこには公の幸福というところを私は優先させたいというふうに考えたものです。うん。まあ、考え方にはいろいろあると思いますけれども、一つの事例として私が成してきた歴史というものは、何かの、まあ、学びになる材料になれば
幸いだと思っています。今後、新しい、社会が開けて、新しい時代にどんどんなっていくということにあたって、これまで続けてきた伝統の良いところは引き継いでいってもらえれば良いですが、改めた方が良いと思うところは、どうぞ遠慮なく改変をされたら良いと思います。それはもう今の時代、これから先の時代を担っていくあなた方の責任において、それを成していくべきであります。私が成した仕事は、私の時代に必要であり、それを活用することができた。その財産として今も残っているものは数多くある。しかしそれをさらに発展させ、進化させていくのは次の時代の人たちの仕事です。それを、ま一つ私がやっていたことを参考として、はい。新しいものをまたうん。作り上げていくとうん。いう視点に立って、世の中をリードしていっていただけたらいいかなと思います。はい、以上です。はい、はい、ありがとうございます。多くの方の幸せを願うというところが、一番の中心だと思いますね。はい。これがなければできなかったですね。うん。うん。この当時、私と言いますか、大久保さんも出ておられて、だいぶ苦労されたと思いますけども、えー渋沢さんから見られて、大久保さんはどのように見えたでしょうか？う個人ーん、的なことで申し訳ございませんけど、お願いします。そうですね。彼もね、非常にいい視点は持っていたと思うんですけれどもね。私が思うのにはね、うーん、まあ、ちょっと視野が狭かったのではないかというふうに思います。ダブったですね。うーん。うん。で、どちらかというと、私の方はね、ええうん。視野を広く持ったといううん。ことと、うん。未来に対する、自分の思い描いているビジョンというものが、割と明確にあったということ。そしてどちらかというとね、狸親父的なところがね、たぬき。あっうん。たなと、うん。思いますね。どういうかな、狸というのはその人を騙すとかそういう意味のはい狸ではないんはいはい。ですよ。何考えてるか分かんないようなところっていうか、う自分の意ーん。見ははっきりしないところもありますね。このね、うん。それはものの言いようなんですけれどもね、うん。ええ、ドンと構えたところですよ。ああ、うん。腹の据わったところ、うん。そして度量の大きさ、うん。自分で言うのはおかしいけれどもね、それをね、狸親父と表現する人もあろうかと思いますね。うん、なるほど。何を考えているかわからないというね、それはうん。もうまさに大石内蔵助の世界でしょなるほどね。う。うん。だけどね、うん。そういうわからないというかね、うん。う何ん。事が起きても自分が責任を取ると、うん。この腹の据え方ですよ。うん。それがね、ないと発展せんのです。うん。大久保さんの場合はね、おそらくこれはこうであるべきだという理想を追求するところには非常にシビアに、気高いものを持っていたと私は思います。しかしね、彼にはね、私は思うが、ある種の許しがなかった。はい。うん、そこがね、人うん。をして彼を遠ざけしめたのではないかと思っていますね。なので、図太さというかね、構える度量の広さというかね、何かこういうものがもう一つ足りなかったのじゃないかなというふうに思います。ま同じ時に、うん。同じように頑張っていて、彼とはね、考え方も違ったというところでね、彼は彼なりに良いものを持っていたと思うんですよ。ただ、世の中が受け入れがたい方向へと
彼の理想は伸びていったというふうに思います。その点、私は世の中の人が受け入れやすいところ、多くの人が理解しやすいところというのを広げていったというふうに思うんですね。人々の役に立つ、実際の生活をしていく上でね、うん、ぜひとも必要なもの、あれば助かるもの、そういったところに視点を置いて事業を、起こしていったというケースがあります。うん、それにつけてもね、反対者はいたんです。いくらでも反対する者はいたし、ハードルもたくさんあったんです。私とて、大久保さんと同じようにね、やはり厳しい壁に直面はしていたし、ただその中で、やはりやり通したものは何かというと、うーん、まあ、ずうずうしさ、図太さ、度量の大きさ、こういったものがね、あらゆる壁をぶち破っていったんではないかと思っていますね。なるほどですね。うん。お互いに多分役割が違ったと思うんですよね。うん、うん、その明治維新という大きなところから官僚というシステムを立ち上げるっていう、もうそこのところではっきりきちっとしなきゃいけなかった。朝からね、みんな来てお酒の焼酎飲んでましたからね。うん、そういう政府の中でしたから大変は大変だったんでしょうけどね。厳しかったと思います。一番問題って言いますかね、一番お聞きしたいのは、外資の、日本にお金がなかったわけですけど、外資の導入と銀行設立っていうところがありますけども、もちろん銀行、非常に大事なもんだと思いますけども、この外資の導入については、どのように考えておられましたでしょうか？これは私はね、日本という国を世界の中にね、うん、表舞台に出していくために必要だと思いました。うん、外資ということでね、うん、下手をすればね、うん、取られるわけですから、うん、考えなくちゃならないと。しかし、うん、彼らの力を使って、でも立ち上がっていってやろうじゃないかとうん、いう思いですね。うん、まあ、潔白はいいです。うん、いいけれども、どうしたって金の力というのはね、必要になるんです。その時に、そうですね。うん、うん、やはりね、貧乏侍ではね、うん。年中それで過ごすわけにいかんのです。そうなんです。貧乏侍だったんですよね、みんなね、中心が。そうなんです。それでですね。はね、世の中が、うん、世界レベルにまでは達することは無理なんですよ。うん、だからそこをね、やはり大きく前進させるためにはね、思い切った、ことをやるしかない。うん、であればね、え外資だろうと、うん、それを提供するというものがあるならば、ならそれに乗ってやろうじゃないかと。うん。それを使ってでもね、まずは銀行というものをね、立ち上げるということが先でしたね。そのおかげでだいぶあれですね、日本に起業ができましたね、いっぱい。うん。そうです。それともう一つは、戦艦って言いますかね。うん、優秀な戦艦を作ることができて、できます。それで、うん、バルチック艦隊、撃ち果たすことできましたね。そうですね。うん。まあ、あれがなかったら危なかったですね、日本は逆に。だからやはりね、うん、その時の日本にはね、それがうん、必要だったわけですよね。うん、そのぐらいの力がないと、うん、やはり戦うこともできなかったし、うん、なんというか、極東のね、うん、孤島で、小国でね、終わったでしょうん、う。しかし、そういうわけにはいかんとうん。思ったわけですね。うん。なんとかこれを世界と肩を並べるぐらいのね、国にしていく必要があると、いうふうに私は思っていました。その力によって一気に、成長していったわけですね。あとは日本人のその勤勉さって言いますか、そうですそうです。それで伸びていったんですね。
そうです。うん、どこの国もできないような伸び方をしましたよね、日本は。そうですね。だから、そのうん、勤勉さというね、うんですね。努力をする、そういううん、力を日本人というのは持ってるので、うん、そこに材料さえあればね、うん。何でもできるというふうに思いましたね。なるほど。うん。今はね、歴史だいぶ進んでから今の時点でってことで見てみて、外資がいけないとかどうのこうの言う方もいっぱいおられるし、多分私も当時は反対してたと思うんですけども、でもよくよく考えてみれば、それのおかげで日本は守られたっていうことは、もちろん戦争もしましたけども、結果的には守られたっていうところがあるかなと思うんですね。うん。うん。うん。もしそれがなかったら、日本はもうとっくの前に、占領されていたかもしれませんね、他の国と同じように。そうですね。うん。あえなくね、そういそううですね。形に終わったでしょうん。う。うん。そしてヨーロッパ諸国から侵略を受けて植民地されていたところをほとんど解放しましたよね。はい。うん、そういう大きな仕事をなすことができましたね。戦争では負けましたけどね、うんうん。世界のこの正義を守ることができたかなと思いますね。そうですね。うん。やはりこの、そういうことができうん、て良かったと思いますね。ね、この味方も敵も全て丸め込んで、使っていくという、その視点というのはどこにあられるんでしょうか？だからそれがね、一種うん、たぬき親父の心意気ですよ。うん、うん、そういうものを全部丸め込んでね、うん、そういうものたちをも使い切る、うん、その度量ですね。うん、これはね、まあ、美に入り細にわたってね、これが正しいとか、これが間違ってるとかね、そういうことをね、逐一考えていたんではできんのです。うん、もちろんね、正確な計算は必要ですよ。うん、しっかりと損益計算ね、する必要はい、はあります。はい。あるけれども、おーそこへたどり着くまでというのはね、うん、泥をかぶってでも立ち上がっていくぐらいのね、たうん、くましさがなくちゃダメなんですよ。その時に敵とか味方とか、何でもかんでも力にする、変えていく、そういう知恵が必要です。そしてこれをある種利用するわけですから、そうですね、はい。利用する時に一うん、回一回罪悪感を感じていたのではやっとれんのです。うん、そうじゃないんだ。それよりもうちょっと大きな視点で、これを見ていく必要がある。まあね、えー物事にもよりますけれどもね、はい。しかし私がやろうとしたことの中にはね、やはり良いことも悪いこともいろいろ入っておりました。うん、だけれども、それをすべてね、やはりこの国の発展のためという見旗のもとに丸め込んでいったというようなことですね。その胆力が、必要だったということじゃないかと思いますね。うん。そうですね。主も、様々な者たちをこの地球にみんな集まってきて、その中でゆっくりゆっくり許しながら、成長を待っておられますもんね。そうですね、そう思いうん、ますね。極端に言えばね、そこまでのことだろうと思いますけども、ぜひとも今回私も胆力をね、磨いてみたいと思います。うん。そうですね、大石内蔵助というところでね、うん。やったことありますけども、まだまだ胆力が足りんかったなと思って頑張っていきたいと思っています。うん。うん、使命がありますんでね、その使命に燃えていくというところだと思いますけど、与えられたところでやっていかざるを得ないと思いますけども。そうですそうです。うん。今日は本当にありがとうございました。とってもいいお話を聞かせていただきまして、はい。また一つよろしくお願いします。あ、はい、どうも。はい、どうもありがとうございました。はい。はい。うん。うん。さあ、皆さん、たぬき親父が理解できますかね？たぬき親父。うーん。ね、その大きなところでいい方向に流れる時のたぬき親父いいんですけどね、悪い方向に流れるたぬき親父はどうしようもないんですよね。うん。ね、結果的においてこの日本を相当ね、牽引されましたよね、経済的にはね。
そうですようね。ん。大きなね功績だと思いますでね。すね。はい。うん、うん。まあ、大黒天っていうところでドーンとされてんでしょうね。されてると思いますうよ。ん。うーん。基準はやはり全体の向上ですかね、発展、繁栄。そうですね。うん。そしてね、なんかその事業をね、始めていくときに、うん。いろんな人たちと交渉をする場面があって、はいはい。その交渉する場面の時に、やはりいろいろこう、論破していくというんですか、うん、なんというか、なんか話するんですけど、うん、押し問答の中を、うん、うん、やりきっていくみたいな強さ、うん。みたいなのを感じましたね。銀行の時は大変だったみたいですね。大変だったんでしょうね。うん。それ外資を入れる時も大変だったみたいですね。多分そうだと思いうん。ます。だで、からそういううん、ですね。うん、そういうところを総称してたぬき親父って言われたのかなと思うんですけど、うん、なんかそのいいも悪いも全部ひっくるめて、うん。ロードローラーのようにガーッとこう押していくみたいな、うん。そういうところがあったのかな。ねえ、ううん。ん。ねえ、この地球にいいも悪いもみんな地球の中にぶち込んで、うん。愛っていうものをね、説かれて、うん。ぐるぐる混ぜておられるんですよね。すごいミックスジュースみたい。時間っていうものでね、こうね、時間の歴史とかね、でもってぐるぐる混ぜて、はい。何が出来上がるんかなってとこでしょうね。ねえ。でもそれをこうね、うん。一代でなされたわけでしうん。ょ？だから全ていろんな人、いろんなこの価値観があって、いろんなところで、ね、皆さんのいろんな考え方があるという、うんうん。それをどうまとめていくかだろうね。そうですうね。ん。うーん。すごい知恵をいいりただますね。うん。ねえ。ううん。ん。これからはね、本当に、新しい時代っていうのはそういう時代なんですよね。うーうん。ん。戦いじゃなくて、お互いの話をしっかり敷いて、相手の気持ちを分かっていきながら、うーん。しかし、より良いところ。それが誰かがこっちっていうところじゃなくて、うん。みんなで神近きところに、なるべく合わせていくという。うーん。あとはやり方の問題ですよね。はいはい。うん、こっちがいい、あっちがいいっていうやり方の問題で意見が合わなくなってくると思いますけどね。うーん。うん。ですが、目的は一緒ですから、絶はい。対に一緒になれるはずですね。うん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 。うん。そう思いますね。はい。はい、しっかり、たぬき親父の考え方もね、取り入れてやっていきたいと思います。皆さんもね、正義の一本だけではなくて、うん。本当にね、この次元構造を考えて、本当に何が一番いいのかというところを、うーん。深く考えてやっていただければと思います。はい。私ももちろん頑張って学んでいきます。そうではい、すね。ですね。はい。はい、今日は、渋沢栄一さん、大黒天から来られた方ですね。に学ぶっていうところでしたね。はい。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございはい、ました。ました。妻とよくね、喧嘩をしておりました。まあ、あまり仲のいい夫婦ではなかったんですがね、子供のことやら何やらで、家に帰ってきたらいろんな小言を聞かされるわけです。それを言われてもね、私ももう仕事のことで頭がいっぱいでね、うるさいと怒鳴ったわけですね。子育てはお前の仕事だと。お前が何とかしろというようなことで、まあ、よく喧嘩をしたんですね。この山へ登ったっていうのもね、まあ自分一人が趣味でね、うん、登ったわけです。別に家族の誰かを連れて行くでもなし、うん、うん、自分が一人でね、やりたいことをやっておった。うん、うん、矢先の事故だったわけです。後々後悔しました。何も最後に互いに話すこともなく、うん、家を出たもんで、ちょっと後悔をしました。なのでね、家族円満に、うん、というのはもう一つの命題ではあります。うん、そして健康にということですね。自分の体をまあ厭わず仕事をねしていたというのもあったし、無理もあったと思いますけれどもね。
まさかそんな形で、亡くなることになるとは思わなかったんで、うんうん。えうん。ちょっと、反省はしました。